こんにちは、イラココです。今回はちょっと小ぶりな斜め掛けショルダーのご紹介です。サイズはおおよそ縦が16センチ、幅が28センチ、四隅に4センチのマチをつけています。肩紐も短冊の布を折って縫うだけの簡単な仕上がりになっています。中身も軽く仕上げたかったので、ごくシンプルな作りで、サイズ感としては一番大きなもので 500ml のペットボトルが入るサイズになっています。よろしかったら作ってみてください。